はい、金太郎チャンネル始まりました。ということで、今日はね、今時刻、8時前やね、夜の8時前なんですけれども、この後ね、2時間、10時までフットサルに行ってきたいと思います。まあ僕ね、仕事終わりにこうやってね、時間があれば、体を動かしにね、フットサルに行ったりしてます。まあね、これからそういう動画とかもね、ちょっと撮影していけたらなと思ってるので、今回もね、よかったら、動画見てってください。ということで、今ローソンにいるんでね、この後ちょっと飲み物を買ってから、フットサル場、体育館にね向かっていきたいと思います。あれです。はい、今ポカリを買ってきました。ということで今からね体育館に向かっていきます。はい、フットサル場に、体育館に着きました。あれこれどなし100円よいしょ。こんばんは。こんばんは。今日バチバチに決まってないよ。今日バチバチに決まってない。今日は YouTube 撮りに来たのよ。マジで？いやなんかパシュパティのナンがめっちゃうまい。バチバチに決まってるみたいな。そうパシュパティのナンうまいよ。うまい。普通にうまい。あれチーズとケーキ2つ頼むから。俺と一緒やな。この決勝。どっち残しとんねん。今日港来るよったんか。聞いてないな。あかんかったんか。こうけへんの。
オッケー
お疲れさんです。そうです。寒い。まだ雪降った？はい、お疲れ様です。フットサルが終わって、今から帰るところでございます。今日はどうやった？まあまあまあ。普段よりは全然出されへんかったけど、まあまあそれなりのプレーはできたんじゃないかなと思いますね。まあこれ今回の反省を糧に、まあ次のフットサルにも生かしたいなと思います。まあ31やったっけ？31大会あるんで、ちょっとそれもね動画で撮影していきたいなと思うんで、今日はねそれに優勝するために練習をしたということで、西浦の風やったっけ？西浦の風やったりますで。ということで今回もご視聴いただきありがとうございました。また次回も見てください。バイバーイ。バイバーイ。